大邪神の鎧の強さが分かったのならそろそろ話してもらおう。残りの大邪神の鎧の所在を。何だって？他にも同じような鎧があるってのが。その通り。大邪神の鎧は七大邪神の名が指し示すようにこの世界に七つ存在する。ユダ、権力に取り憑かれたお主ならその所在を調べ上げておるはずじゃ。わかった。話しますよ。私の知る限りではカナンとパンデモニウムの町の支配者が教団から秘密裏に買い上げその管理をしているはずです。教団？まさかそいつは俺たちを捕らえていたこの世界の最大結社アンゲルス教団だというのか。お兄ちゃん、ごめんね、何でもない。だから私も上層部の命令で手をつけることができなかったんですよ。後は知りません。本当ですってば。すげえ、なんてことだ。鎧が手に入ればこの俺も探し求めていた自由を手に入れられるかもしれねえ。それともう一つ、最近愛を語って異端審問官たちに捕まったこいつの飼い主はどこへ連れて行かれたんだ。異端審問会といえばアンゲルス教の総本山の直轄部隊。しかし総本山の場所は私にもわからないんです。なんだその総本山ってのは。この大陸にある全ての教会の頂点に立つ教皇庁のことじゃ。教会の教えや秩序の全てを管理しているところだとわしも噂だけには聞いておったが、あまり興味がなかったので詳しくは知らんのじゃよ。もともとこの町の神官は自分の研究のことしか頭にありませんものね。あそこからは教皇と呼ばれるやんごとなきお方の命令がたまに届くだけ。これ以上は何も知らないんです。もういいでしょ。お兄ちゃんお兄ちゃん、あの人もきっとレブと一緒で頭に虫を飼ってるんだね。なんだと貴様。愛を語る坊やの大事な人の行方は結局分からずじまいか。決めたぜ。俺はもう少しこいつと付き合うことにした。その方が俺の探し物も案外早く見つかりそうだからな。なんだよてめえのその探し物ってのは。筋肉バカのおめえには永遠にわからねえ代物さ。けっ、どうせろくでもねえもののくせに。やいやい筋肉バカ。うるさいぞ肉泥棒。僕も弱いんだけどみんなと一緒に行きたいんだ。情報を集めるにしろこやつのご主人を助け出すにしろ、この世は力こそが全てじゃ。まずはわしらが強くなることが先決じゃろう。このままの戦力ではみすみす殺されに行くようなものじゃからな。だったらよ、俺が昔いたパンデモニウムの町にでもみんなで行ってみねえか。お師匠様が行く以上私ももちろんご一緒させていただきます。いや、しかしお前は体が。好きにすればよかろう。決まりだな。ま、いつまで続くかわからねえが道中てめえらの背中ぐれえは守ってやるからよ。ふん、全く信用できたもんじゃねえな。みんなこいつの前にだけは立たない方がいいぜ。宴武家野郎だ。みんながいればきっと安心だよ。ねえねえ、ガイからさっき聞いたんだけど
あなたも愛を信じてるんですって。